はい、ここでは瀬戸内海を越えてというテーマで、今まで主に瀬戸内海を中心に展示してきたんですけど、最後のコーナーなので瀬戸内海を越えて遠いところまで瀬戸内海の漁民が海上生活をしながら出かけていったということを写真パネルで展示しています。これは大分県臼杵市風無というところに停泊している月んぼ漁の船です。で、月んぼ漁というのは船の先のこの台の上に人が乗って森で舵をついて漁を行うもので、瀬戸内海で最初漁をしていたんですが、最後の方には東北地方へ出かけたりとか、近年では対馬に出かけたりして舵を取っています。この下は、森を装着する漁民の姿が描かれています。